ずっと前に助けられた分、俺らが助ける番だね。後悔な夢を見せてくれ、エールを送るよ My Hero へ。勝利を目指して歩いてる、負けるはずないと信じてる。ド派手な夢の放物線を見せて、さあ始まる Showtime。どうもこんにちは、今回は iPhone から iPad に変えてどれぐらい操作感が変わったかなっていうのを話していけたらいいなと思います。はい、ナースで来てます。今回はやっぱね、ナースが一番なんか変わった気がしますね。だいぶやりやすいですね。ここ誰かいる？いる。このキリテッキーやな。やってくれたな、あのキー覚えとけ。後でカニバルできて切り倒しちゃうからな。っていうのは冗談ですけど、すいません。ああもう喋ってたらもうぐだりまくってる。植物は大切に、植物のおかげで生きられてますから。はい、オッケー。さあさあ、ああよくない、よくないね、このブリンクは。うん、いやー、うまいことやらんと iPhone の時とあんまり変わってないやんって言われてまうから。オッケーオッケーオッケー。1台回りましたね。表面どこ入るやろ、向こうが回ったんか。意識高そうやな、固まらないように。隠ればなしがあるんで、これはいける。見えるかな。あ、いるね。飛んでよかった。あ、オッケーオッケー。これね、こういうのが iPhone から iPad に変えて当たるようになりましたね。あ、これもこれも、あの1回目の攻撃の時はあの視野角が広いから攻撃が当てやすいのと、あの2回目の時はあのね、視野角広いと多少距離があるように見えても届くんですよね。おっと、ラグった。このね、視線飛びが結構ある。iPad にしてから。お一回目下ってたから、余裕やと思われてるか。こっから頑張っていこう。あー、攻撃じゃなかった。でも、テッドアートやった。結果オーライやけど。でも、本来なら攻撃はちゃんと出ないといけない。今のブリンクはいいんやけどね。集中しよう。ちゃんと背中まで飛んで。はい、オッケー。ほんまにね、攻撃当てやすい。はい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 、まだ行こうか。欲張ろう。オッケー。全員負傷、ツーダウン。あ、起こしてるな。こういうのもね、多分 iPhone やったら見えないですよね。見えないですよね。この人色同化してるし。あー、出たとか。あ、これ以上欲張らんとこ。連携いいからキリないからな。どっかで折れて釣らないと。あのね、まあ、簡単に言うとね、あの闇よりいでしものっていうパークあるじゃないですか。視野角が広がるレースのこういうパークか。あれがなんかも標準装備されてるみたいな感じ。そこ
止めないから一旦ここに飛んどいて追い込んで、あ、これは内側に行かせないようにブリンク回復して外に飛べば、ほらこの右肩でも当たるからね。 iPhone やったら絶対当たらないよ、あの距離感やったら。やっぱ視野角が広いっていうのはかなり有利やね。あとね、iPhone で見えて、あー違う、逆iPhone で見えなくて iPad で見えるっていうところがめっちゃ多い。正直 iPhone と iPad 一緒のサーバーでやっとったらダメやろっていうぐらいの、まあそれぐらい下がるね。あー向こう行ってるね。あ、うまいな、隠れ場なしに対策やね。ワンブリンクで行けない距離まで離れといたら、まあ攻撃はかなり高い確率でかわせるんで。あ、やった、まだやっちまった。でもね、1ブリ結構いい感じに止めてるでしょ。毎回1ブリ目の精度がだいぶ上がったっすね。 OK。あのね、iPhone でやってる時はもう俺のナースなんてほんまにね、見るに耐えないぐらい下手やったけど。あ、ローリー終わりか。 OK。 こういうのもめっちゃ当てやすいよな、攻撃。これもね、 iPhone やったらもう消えてるんですよね、画面から近寄りすぎて。でも iPad やったら結構肩から上ぐらいまでは見えるんで、釣れなかったな。おお、いいデッドアード。お、ライトでこっち来い言ってるな。行こうか。あー、どうだ、これはもったいないよな。あれはあれね、今のね、iPhone やってる時の癖やね。iPhone やったらあれ、当たらないかなと思って、ブリンクする癖があったから。あー、振ってよかった。溜まってなかったわ。あれ、デッドアド出なかった。ほら、これ見た？この見え方で当たるから結構距離あるように見えるけど。あ、これもこれもこれも、ほら全然見失わんやんか。もうぴったり飛んでるのに、これがマジで大きいね。 iPhone をやってる人だと分かると思うけど、めっちゃ見えるやんって思ってると思うんですよ今。ほんまね、5倍ぐらいやりやすいかな。まあ配信とかではほんまに1億倍やりやすいとか言ってたけど、まあそれは盛りすぎやけど、まあ体感5倍ぐらいはやりやすいね。iPhone で上位の人らが iPad でやったらもう多分神になれると思うよ大会に出てる人とか。よいしょ。あの沼ぶりの大沼で有名やった俺でもこれやから。OK。 あ、端っこ行ってるんか。あれ参ったな、フックがないね。何も考えてなかったまあ早く次行きたいから一回稼ごうか。あ、ここあるやん。それではね、今回は iPad に変えてナースの違いをちょっと喋ってみました。はい、それではご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。